チャップ。こんにちは、湯田さん。もうますますもう混戦です。いやいや、うん、最近のお前選手の顔見てみろお前、うん、本当に必死だから。いやそうですよね。もう目の色が変わるってこのこと言うんだろうなって思うんだけど、はい、本当にプロ野球っていう感じになってきたよね。ここにてますますっていうのを感じますね。いや今までは何だったんだっていう話じゃないよ。はい、ないけ ないけど、はい、目の色変わってきたな。いやそうなんです。でこちら見る側も、うん、例えば2日間ちょっと順位表見なかったらあれ？え、嘘？っていう順位にセパともに入れ替わってるんですよ。まあ、セリーグはそうでもないけどね。ああセリーグパリーグはとんでもないよ。お前セーブが落ちちゃった。そう、楽天が今3位なんですよ。まあ、今の時点なんですけれども、プラスセリーグも並んでるんです。あの3位が阪神と広島な、はあ、でえもう巨人 も十分にあのゼロなのゲームです。いやいや、まあまあもちろん、はあ、勝率でねちょっとあれだけど、はい、でもう残り試合が多いところはセ・リーグ13試合 DeNA あるんですけれども、うん、他のところはもう10切ってますし、もうカウントダウンが入ってきてます。だから阪神広島が6試合でしょ、はい、両方ともね。巨人が8試合、はい、何が有利だと思う？多いか少ないか。試合数が多い方が有利かな。そうだよな、はい、普通に考えるよね、はい、だけど巨人が9連戦中でいいピッチャーを間隔を空けて投げさすことができないんだよ、うん、あだからこう飛び飛びになってればさ、はい、ここに例えば菅野戸郷が投げたと、うんうん、あとまたここに戸郷菅野って持っていけるっていうふうに考えられないんだよ。はい、やっぱ感覚を置かないと投げれないから、うん、そしたらこれ連戦っていうのが巨人は非常に辛いと思うよ。ピッチャーのやりくり、やりくり、これ今の段階で9月20日なので今日は、ま、巨人とヤクルトなんですけれども、うん、21日は DeNA と巨人が当たると、はいはい、で次も DeNA でだからね、これがね、厄介なのは、はい、DeNA の2位は、はい、まあ普通にやったらほぼほぼ決まりだよ。ほぼほぼ、ただヤクルトがまだ優勝してないからさ、はい、だから可能性はあるということだよ。マジックが点灯してても DeNA も、うん、そしたら追っかけるんだよね。そしたら必死なんだよ、緩めないんだよ、はい、やりにくいと思うよ。あ、じゃあ巨人はその DeNA とやるのもやりにくいってことになってるんですか？やりにくいと思うよ、やっぱしつこいチームだけに。でね、俺はねポイントと挙げてるのは、はい、今ジャイアンツは、うん、結構バッティング調子いいよな。あ、いいですなあ、はい、どういう点の取り方してる？ホームランだよな、はい、これバンテリンドームで23日から中日との3連戦があるんだよ。本当だ。で中日の持ってくるピッチャーが、はい、ひょっとしたら大野、小笠原、高橋宏斗、これ持ってこられたらホームランなかなか出ないぞ。ただでさえあそこ出にくいのに。そう、そしたらこれはねゲーム数を残してるから有利だっていうことは、はい、俺言えないと思うよこれ。このバンテリンでの3試合がによって変わってきそうだ。いや俺はもうここがジャイアンツの肝だと思ってる。今はバッティングの状態いいよ、はい、しかしホームランでしか点が取れてないんだよ、はい、繋いで取ってるっていう点ではないんだよね、うん、ここでは繋ぎを考えなきゃいけないでしょ、はい、そうなってくると苦しいんじゃないかなと思う。例えば仮にそうなってくると原監督も今日のスタメンちょっとこういうふうに入れ替えてみようとか考えたりするもんですか？いややっぱり違う、まあ、メンバーを変えるかもかな。それとバンテリンドームだから、はい、やっぱり広い球場だけに外野手の守備力って問われるんだよ、うんうんうん、そしたらウォーカー、ポランコっていうのをどっちか外さなきゃいけないだろうなっていう。でこの前ね今永からホームラン4本打ってるんだよ、はい、多分中田のが入らないよバンテリンでは、はい、多分大城のも入ってないと思う、うん、で丸のも入ってない、うん、入ってんのポランコの一発だけかなっていうような感じがするんだよ、うん、他の選手のフェインチョクかなんかには行ってる可能性はあるよ、うん、だけどバンテリンでは俺多分入ってないと思う、はい、ということを考えると、うん、本当にホームラン出ないから、うん、どうやって点を取って、うん、どうつなげていくのか、ここがやっぱポイントだよ。豊さんだったらこの中日との3連戦でキーに置きたい巨人の選手って誰キーに置きたいですか？そうなってくるとやっぱ中田翔かな。やっぱ中田が打ってくれるときは勝つけど、はい、止まると負けるというね、まあ、1本じゃなくても長打だったりってことですよね、うん、だから中田、岡本、まあ、この2人がホームラン打てるかどうか、うん、まあ、そこら辺もかかってるし、はい、やっぱ足の速い選手を使いたいよね、はい、で左が来るから重信使えないんだよ。あ、そうなってくると右の足の速いやつ、うん、湯浅、
もう無理やり外野に持っていくとかさ、ポジションとか関係なく、はい、やっぱ足を使っていかないと、やっぱあそこでは制することはできないよ、はい、ただやっぱ打てない中日は相手だからさ、うん、まあ、そこら辺は僅差に持ち込めばなんとかなるかなっていうふうには思うけど、うん、ホームランでしか最近点を取ってないということを考えると、うん、中日がいいピッチャーを当ててくると思うだけに、うん、多分苦しいと思うよ。そうですね。で今ピッチャーの話で19日に中5日で菅野投手が投げたので、これ中5日でまた投げるとなると25日の中日戦でもう一回菅野投手を中後で持ってこれるんです。これ行きますか？いや行くよ、当然行くし、戸郷も行くし、あ、行ってらっしゃいだよ、行ってらっしゃい。いやいや本当にだよ。また大勢投手も大変になってきますね。いや僅差になるからね、はい、うん、足の速い選手を揃えといた方がいいと思う巨人は、うん、ね、足の速い選手が打てないからね、あそこは、うん、増田大輝選手だったりとか、うん、あと若林選手、まあ、若林も調子を上げてくれればいいけどな、うん、バンテリンで投げる大野はなかなか打てないし、まあ、小笠原もそう、高橋宏斗もそう、はい、この3枚が揃ったら相当な苦しみを味わうと思う、うん、そうですね。で最後にね、あの後ろにロッ負けるとは言わないけどね、はい、負けるとは言わないけど相当な苦しみがある、お互いに。じゃあ豊さん予想してください、はい、ここ何勝何敗で何か巨人、え、中日知らねえじゃあ逆にここ何勝何敗でいけば御の字なんですか？2勝1敗2勝1敗ぐらいでいかないと絶対無理だと思う、上には。ただ、はい、広島と阪神が、はい、多分2試合残してて、うん、21と23、あ、そうですね。で甲子園と松田で1試合ずつあるんだよ、はい、で広島がね DeNA に連勝して、うん、松田に帰ったら台風で中止なんだよね、はい、ここら辺がねどうなんだろうと思うよ。その勢いが一回、いやいや、そう、バッティングの状態が良くなってきてたんだ、グーンと上がってきてて、はい、あ、こら広島来たなと思ったんだけど、はい、この水入りでどうなったかなっていうね。ただし阪神も打ててない、あ、ここお互いに、お互いいいピッチャーを出せる状態なんだよね、連戦があんまりないから。だからここら辺で大瀬良、森下かな、はい、広島は、広島逆に、まあ、阪神は、もう青柳、うん、まあ青柳飛ばすかもからんな、広島には。あ、伊藤を持っていくかもな、伊藤正史、うん、でも伊藤もこの前なんか打たれてたからな広島になんか、でもまあ甲子園での伊藤っていうのは、うん、負けないというジンクスがあるしね。ああ、いいピッチングをするっていう。だからまあ伊藤を持ってくるか、青柳はそのいい左バッターが多いからな、あのカープ、カープはな、はい、だからここら辺はどうなのかなって。でも最多勝かかってるから投げさせないわけにはいかないんで。そうですね。だから甲子園で青柳行くか、はい、伊藤行くか、まあ順番的には青柳だけどね。そうですね、うん、ということは豊さん的にはじゃあ広島と阪神はお互いこの2試合がちょっとキーになってくるんじゃない。連勝したら、うん、どっちかが連敗した方が落ちていくよね。もう、まあ、これは当然の結果なんだけど、うんうんうん、これはもうずーっといきそうな感じがする。そうですね、うん、でも一勝一敗だったらまたもうお前必死だよ。いやもうこれ最後まで本当見逃せないですね。いや見逃せないよ。ただ阪神の方が早く日程が28日で終わっちゃうんですよ、うん、で広島は29、30とあの流れた分がここに入ってくるので、待ちということも阪神考えられますかね、はい、まあ、だから27、28って、はい、ヤクルト、阪神、ヤクルト、阪神じゃん、はい、その後29が広島、ヤクルト、広島、ヤクルトなんだ。ヤクルトか。優勝するとすれば、はい、大体もう決まってんだよね、うんうん、ここら辺で、はい、少し疲れを取らすと思うんだよ、ヤクルトは。だから多少休ませる人間も出てくると思うんだよね、はい、疲れてるやつは。だからここら辺はなんかしっかり勝ちを取っていかないと。そうですね、阪神も広島も、うん、そうだね。だヤクルトがどこでどの日程で優勝するかっていうのもまた響いてきますもんね。そうだね。だからまあそういうことで言えば、うん、広島が有利っちゃ有利だな。ということは3位に入るの現時点で有利なのは、うん、豊さん的な広島と見てますか？バッティングの勢いが違うもんな。まあ休んだから分かんないよ、はい、だけどバッティングということに関したら、うん、やっぱり1枚こう繋がるのはカープかな。うん、点取らないと勝てないしな。まあそうですよね、この前藤浪が1対0で、うん、自分の悪送球で1対0で負けたけど、ファーストに
チャンスはあったもんね。もったいなかったですよね、残念。だから打てないんだもん。ここら辺で上げてくる可能性もあるけども、はい、現状を見るとやっぱカープが有利かなっていう。そうですね。で巨人は中日のこの3連戦をどう戦うか、はい、まあ、ここら辺が肝だな。そうですね、うん、さあパリーグちょっと見ていきますか。パリーグも大変だよ。ちょっと大変なことになりました、ソフトバンクとオリックスが現在9月20日時点では0差ですね、はい、で楽天が今3位です、はい、で 2.5 上にで4位西武、これ2ゲーム、楽天にちょっと差をつけられちゃってます。西武の2ゲームと残り試合が 6ゲーム、はい、そうこれです。いやもう苦しいな。こっからこの6試合全勝 しないと、全勝してもこれ6連勝か、はい、6連勝しても優勝には届かない、まあ、優勝はそうですね。ちょっと3位に入る可能性はある、可能性はある、うん、そうなってくると。で楽天が10試合なんですよね、はい、残してるのが。で楽天がいいのはさ、はい、マー君、はい、則本で早川が勝てなかったけど、はい、早川がいいピッチングし始めたんだよね。あ、ここに来て、ここに来て、うん、で枠以外いる岸がいる、はい、もうそうなってくるとさ、はい、やっぱこう楽天って怖くなってきてるよね。で小深田をレフトに回したりだとかさ、はい、いろいろもう打てるやつを優先的に使うというかさ、はい、まあ、そういうこともし始めてるし、うん、だちょっと怖い存在だな楽天は。そうですよね、まあ、今日の9月20日含めて西武と楽天が直接当たるのって2試合しかないんですね、はい、次が28の試合、うん、あとはオリックスであったりソフトバンクであったり日本ハムとこう飛び飛びで当たっていくっていう楽天は日程なんですけど、うん、まあ西武はちょっと本当に厳しくなってきちゃいますね。いや西武はねもう本当に厳しい。うん、これ3位に食い込める、この数字からだけでいいんですけど、見るだけで確率って何パーセントになってる。いやもう楽天がこけるしかないよね。他力っていうことですよね、うん、だからまあ4連戦今日あるけどね、はい、滝中と高橋コーナーの投げ合い、ここで連敗を止めれれば高橋コーナーが、はい、うん、まあ可能性はあるけど、うん、ここで負けちゃうと、うん、ジ・エンドでいいよ。あー厳しい、もうこう厳しいけど、はい、もう他の上の上位3チームっていうのはそんな負けないと思う、まあ、直接対決はやるだろうけどさ、はい、オリックスはソフトバンク楽天が10残してるのに対して6しかないんだよ、はい、4ゲーム少ないんだよね、うん、ここを全勝 しとかないといかないか。全勝6連勝ってことですね、うん、厳しいですね。ただねあそこのピッチャーやっぱいいわ、オリックス。やっぱ防御率もナンバーワンですもんね、チーム防御率も 2.76 で現在、うん、でオリックス楽天、オリックスロッテ、楽天オリックス、はい、まあここら辺さちょっと飛んでるでしょ。飛んでます。そしたらもう山本宮城、山本宮城、山本田島とか、はい、そんなんでいけるもん。おお、そしたら可能性はあるよ、はい、まあ、少なくとも5勝1敗というね、うん、そのぐらいの数字を残してくれれば可能性がなくはないよね、うん、しかもこの2位のオリックスと3位の楽天の直接対決というのが3試合あるんですね、6試合中オリックスは。だからここにやっぱりいいの持ってくるよな多分、はい、もうここからはやっぱもうローテーション変えてくると思うし、今崩してでもってことですね、うん、もう山本フル回転に宮城フル回転、うん、田島もフル回転で、うん、いやそしてあの中継ぎがいいよ、うん、天ってやらないもん。いや ここに来てそうですね、うん、そうだろう、はい、だもうさあもう半端じゃない、半端じゃない、半端じゃない、半端じゃない。ただその半端じゃないのがまたさらに上にいるんですよね、ソフトバンクという。ソフトバンクはね、はい、ポイントはねやっぱり柳田、はい、まあ、デスパイネがちょっと肩痛めて休んだけど、はい、今宮、うん、ここら辺が抑えられるとちょっと苦しいな点取るの。そこがチャンスメイクであったり、はい、ポイントゲッターだったりするんだよね、うん、この2人を徹底的に抑えられたら、はい、ちょっとソフトバンク苦しい今。あ、逆に言うとそこが乗っていけばソフトバンクはこのままそのまま突っ走るってことですよね。そうだな、うん、だからその2人が打った時っていうのは勝ってるもんね、うん、やっぱり、まあ、特に柳田の打点、はい、その時には勝ってる。ただソフトバンクはこのちょっと、まあ、10試合残ってるんですけれども残りが過密というか、そうなん、一番過密なんですよね。そうだな、ラスト29、30、1日、2日これ4連戦だし、うん、ですし、それ28日はお休みなんですけど、これ3、24、25、26、27と1、2、3、4、5連戦マジック出てんだけどな。いやそう減らないんだよお前。こ
これオリックスに3連敗するからセリーグのマジックの点灯の仕方とちょっとわけが、ただね、チームの状態がね、一番今乗ってきてるのはオリックス、はい、あ、オリックスですか。もう昨年の優勝時に戻ってるね、雰囲気が、はい、あのモイネロからのさ、ツーアウトランナー1、2塁から吉田正尚が、はい、初球をライト前に打った、うん、あの集中力なんか半端ないもんな。それで延長になって勝つというね、まあ、レイもさ、はい、ファーストにあんなボール投げるかなっていうような、はい、まあ、感じもあるけど、はい、まあ、それでもやっぱこう圧だよね。そうですね、勢いと圧で胸がもうサードでエラーしてお前ね、ひっちゃかめっちゃかバントはミス、うん、で最後回ってきてセンター前でなんかどっちなんだろう、胸で絵を作ってたけどさそうですね、いやだけど胸の目には涙があったりとかさ、はい、やっぱなあ、チームとしてのまとまりというか、もういっぱいいっぱいでみんなやってんな、ね、ああいう野球って本当感動をもらうしさ、はい、素晴らしいな。いいですよね、いい、特にこの人ね、西武負けてるけどさ、なんとかしないかんっていう必殺が表に出てて、はい、相手なんか自分の体がまあスタンドまで飛んでいくんじゃないかっていうぐらいのスイング見せて、はい、まあ、ホームラン打ったりとかね、うん、必死な野球って、はい、面白いないや、そうなんですよ、いい意味で本当見てる方は面白いし、最後までやっぱ目が離せない。ただやっぱりこう西武が上に行くにはもう山川がここから調子上げてバカバカ行くしかない、うん、あ、もうホームランまで打つしかない。そうそう、はい、まあ、責任感からボール球まで振ってしまってるけどさ、あそこ我慢してランナーに出ることだけでもいいんだけどね、本当は、うん、本当はね。で浅村がやっぱフォアボールしっかり選んで、はい、まあ、最後決めるところでホームランを打ってゲームを決めたというね、そういう試合もあるけど、やっぱ浅村と山川の違いってやっぱボールを振らないかボールを振るかこの違いだけだからさ、で打点も1打線差で試合数考えたらこれ抜かれちゃうよ。そうですね、楽天の方が多いので。山川頑張れよな。いや頑張ってほしいですね、西武に。なあ、ここまで頑張ってきたんだ。そうです、豊さんね、パリーグの優勝予想やっぱ西武にしてた時に。そうだよ、がっかりだよお前まだでも終わってないですもんね。隅田がお前最初一勝した時なんかも、あ、これはもう間違いなく東証部ができて優勝だと思ったそうそう、何が起こるかわからないんですね、うん、まあ、でもやっぱりパリーグの中で豊さんはちょっとオリックスが勢いがあるので、ただゲーム数が少ないだけに、もう、ま、本当に取り拳が効かないからね、ここは。だから、まあ、ソフトバンクが10、楽天が10、ただ直接対決がある、はい、まあ、そこで楽天が落ちる可能性もあるしね、はい、だからそういう意味では西武もこの6試合、うん、あと、はい、ね、全部勝てば、はい、まあ、3位とか、うん、2位とか、はい、まあ、そういう可能性は残されてる。いや、もう1試合1試合見逃せない、もう疲れちゃうんだよもうほんでなんかちょっと動きがあったらチャンネル変えたくなるしさそうなんですよ、それ仕事で見てんのにチャンネル変えちゃってるっていう自分がね気になってもうね、うん、見たいよ。いや、ファン、もう多分プロ野球ファンこの時期今テレビ6台買おうかないえ、そうですよね。いや、本当小さいやつでいいから。あ、そうですよね。ということはでも6台全部契約しないと。そうなのか。え、そうなんですよ、うん、